怖ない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 。 Cheer for us. ちょっとだけ似てる。うん。おばあちゃんっていうのがいいの、みっこさんやな、柴犬で。あいい子。あ。芝だけやと結構気性荒くなる子もいますからあ、ね。そうなんですか。もう本気で怒ったら手つけられへんですもん。お、上がった。めっちゃ見てる。大丈夫やな。鏡の方見ない。ちょっと怖い、ちょっと怖い。あ、リードどうする？花火がすごい。ブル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 ってブルブルしてる。ブルブル震えてる。怖いかやっぱり。ママ抱っこがええの。そっちから撮ったら絶対花火見れ。こう。よそ向いてるけどね。ここじゃないんで出てきて。何見たで。リルの好きな紫。
わない。はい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 。うわ。行かないよ。ボスは怖い。降りたらあかんで、ここ。おお。田んぼの中行った。怖ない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 。終わりやで、福君。もう終わりや。もう終わりやから。これも綺麗、これも綺麗。これめっちゃ綺麗で。はいはい、もうすぐ終わるで。かちゃったき。はい。終わない終わない終わないよ。すごいね。すごいね。大きな人。はい、降りよう。はい、降りよう。あ、足が引っかかってる。足が引っかかってる。はい。はい、引っかかってる。はい、行こう行こう。はい、帰りますよ。めっちゃ人懐っこい子やったな。Thank you for watching until the end. In this program, I will introduce how to live with a Shiba Inu based on my life and experiences with Kuku. I would be happy if you could subscribe to the channel and give a high rating.